まさか、あの飛行機事故、実は全員助かってた。飛行機が真冬の川に不時着水。信じられますか？ 2009 年 NY で離陸直後に鳥がエンジンに。両エンジン停止。絶体絶命の中、機長は決断。ハドソン川へ。CA も冷静に避難指示。奇跡的に全員無事生還。ハドソン川の奇跡です。プロの判断と行動、本当にすごい。知ってた？いいねとコメント、フォローもよろしく。